勝つためにはどうしたらいいか、教育の場じゃないですからね。外野でね、ダイヤモンドグラブ賞取ろうやって2つアドバイスで、ゴルフやれ、麻雀やれって言われて、今度は三刀流で三刀流もいいんじゃない。まあ、そしてそれ以降も守備走塁コーチとして読売ジャイアンツに残られました、はい。でやっぱりそのコーチ業というのは、うん、猪田さんにとってどのように捉えて、うん、また守備走塁という面でどんなことを心がけていらっしゃいましたか。うん、いやだから今まで15年間現役をさせてもらってね、あの中でいろんなことから人からのアドバイスなり自分で学んできたことをね、少しでも指導したいなということぐらいでしかなかったですよね。うん、というのが、まあ、一軍のコーチというのはまず勝たないといけないじゃないですか。そういう立場にあるコーチですから、勝つためにはどうしたらいいかと、教育の場じゃないですからね、二軍と違うから。そういう意識を持ってそれなりに厳しくもやりながら指導してきたつもりです。やっぱりその2軍3軍は育成の場で、1軍はやっぱりそのベンチでの中にいて、もう勝つこと、それは勝負をする場所ですからね。そこで教育の場じゃないんですよ。当時こう印象に残っている、そういう意味では一緒にプレーした選手だったりとか、何かこう声をかけてこううまくいった後輩だったりっていうのは印象に残ってますか。当時松井ですね。松井が入団して長嶋政権の時に入団しましたよね、星稜からね。でサードで入ったんですよ、まあ、サードやってたから、はい。まあ私守備の方ですけど、はい、まあ、キャンプ行った時はそのバッティングがすごかったんですよ。バックスクリーンにボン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 入れるし、みんな先輩の選手がね見るぐらいで、はい、うん、素晴らしかったんだけど、ただ守備はまあ下手と言っちゃねあれですけど、それで外野に来たんですよ、はい。でレフトに行くということになって担当したんですけど、まあちょっとプロのレベルはなかなかでしたよね初めは、うん。だけどあそこで最初に言ったのが、外野でねダイヤモンドグラブ賞取ろうやって言って、取れるから。で毎日のようにノックして、で私がこうノックバット持ってパッと言うとね、必ず来るんですよ。彼だけが来る、あとは俺が行かないと。自ら受けようとしないのが大変ですよね。ただ彼だけはね必ず来て、要するに自分のそのルーティンというのを持ってるんですよね。グラウンドに来てウォームアップして、何々バッティング練習する前に守備でって俺のノックを受けるとか、その時にいろいろこうスライスボール打ってやったりねこうやってやると、もう最初は取れなかったですよ。徐々にうまくなっていく、まあ要するに慣れてきたということでね。でダイヤモンドグラブ取りましたよね、だからまあそれは良かったな、それだけのものは持ってるから、じゃあ最初はもう本当にね、もともとサードでしたし、外野手ね、ご自身もでも打撃を生かすためにも、だから内野手から外野手って何が難しいかというと、後方のボールが一番難しいんですよ。先ほど言ったようにね、内野手というのはもう前しか出ないし、パッと前に出るんですよ、だけど前に出て今度は後ろのボールに対しては絶対追いつかないから、その辺が難しいから、そのあたりのこともやりながらよくやりましたよ彼はね、まあすごいヤンキースでもやったけど、ヤンキースで一度スライディングして手首やったじゃないですか、あれ見たらバカだなこいつバカだなって言っていかないけどね、やっぱりその、まあ、補給の仕方だったり、やっぱあるんですかね、そのちょっとやってしまったっていうのは箕田さんから見ても、あのこういうふうに入ったんですね、まあ、低いボールだけどこういうふうに入ったから引っかかって手首をやっちゃうわけだよね。だからこうすくうようにいけば、要するに補給っていうのはこういうことですよ。だから何でもこう来るじゃないですか、それをこのこうしてボールに対して面で取ろうとして引っかかっちゃったんですね、私が見る限りは。だからスパッとこういうふうな感じでいけば引っかからなかったと。やっぱりね、結構そういう事故もありますからね、ある、その外野手でこればっかりはね仕方ないんですよ。それを日頃こうねやっとく以外ないですね、
また水野さんはどうぞ落合さんとは重なった、一緒にやりましたよ、落合さんとはどういかがでした。落合とはロテとのいろいろやりましたし、ジャイアンツも入ってきた時にコーチと、そうでしたね、やりましたね。もうだけど素晴らしい選手だしね、やっぱり一番いいのはやっぱり気持ちがすごいね、いろいろタイトル取るっていうのは、じゃあやっぱりそのあたりも、後輩ながらも凄さというか、やっぱりメンタルがみんな強いもの持ってますね、いい選手というのはね、じゃあそのあたりは松井さんもそうもう規格外だったかもしれないですね。ではもう今度はプロゴルフの、ゴルフの話に移っていきたいと思うんですけれども、なんと水野田さんは、その野球から離れられた後に、プロゴルファーに転身されたということで、プロゴルファーになろうとして50になった時に、目指したんですけど、なかなかね、50からそのシニアにさっと行けるかっていうのはなかなか難しいんですよ。世界も大変ですから、だからインストラクターとしてね、今はいろんな大会に出るわけではなくて、指導する立場でお世話になっているんです。実際に水野田さんがゴルフをやられるようになったというのはいつ頃だったんですか。だからプロ入ってから24の年、当時阪急入った時に2つアドバイスで、ゴルフやれ、麻雀やれって言われて面白いでしょ。それはどんな意味で。ゴルフやれというのは、多分ね、川上さんが奨励したと思うんですよね。ゴルフやるとオフでしょ、オフしかできないんだけど、当時の野球選手というのはオフになるともう開放感に浸って、酒は飲むわ、でシーズンオフの間にだいたい10キロぐらい太るんですよ。その防止策としてゴルフって朝早いじゃないですか、で夜も早く寝ようとするじゃないですか、そういう管理、自己管理ができやすいのがゴルフだと思ったんです。それとこの麻雀というのは遠征に行った時に、阪急でもそうだけどジャイアンツの時もそうでしたけど、必ず部屋を一部屋宅を置いてくれて、そこでやりなさいという、あんまり外で飲んだりいろいろ事故とか事件にね合わないように提供してくれたというふうに私は思ってるんですよね。それと勝負感がつくと、で両方たしなまれて、今でもやってます両方とも。でそのゴルフなんですけれども、どうでしょうかね、そのゴルフと野球に通じるところ、また全然違うよっていうような、そのゴルフと麻雀ごめんなさい、ゴルフと野球の違いっていうのはあります。どうですか、なんかこう。いや一緒ですよ、やはり道具を使ってボール、要するにバスケとか、ああいうのは大きいじゃないですか、手でやるじゃないですか。だけどそれをクラブとかバットでやるというのは基本的には一緒なんですよ。でそれはやはりやるには個人ですから、どちらもね、ゴルフの場合は本当に個人ですね、それで優劣を決めるじゃないですか。で野球もだけどチームプレーというけど個人なんですよ、あれは。個人がしっかりしてないとチーム成り立たないじゃないですか。今回のバスケもそうですけど、チームというのは、それは集まった集合体でないとうまくいけないんだよね。だから野球で言えば一人の選手がしょっちゅう三振するようではレギュラーになれないじゃないですか。ということで全部一人しっかりしたのが集まるのが、それはゴルフの場合は一人だけということ。最近ではね、いろんなコーチだとかフィジカルとかメンタルとかコーチつきますけど、やるには一人ですから。だからグラウンド出れば野球選手も一人ですよ、そこで。そうですね、確かに。だからそれまでのことをね、どういうふうにこうコーチが指導するのか、そこ行ったらいろいろ変わるじゃないですか。ゴルフでも同じコースに行って同じところで打てるっていうのは同じスコアも出ないですから、野球だってしっかりですよね。でまたプロ野球出身のプロゴルファーといえばジャンボ尾崎さんがいらっしゃいますけれども、どうでしょうかね、この選手実はプロゴルファーに転身したらいいなって思うような。みんな持ってますよ。そうですか、ジャンボさんもプロに入られてね、西鉄でね、桃地でね、ピッチングの練習するよりも2アイアンでボンボン打ってたって当時からね、もうその頃からもう野球はダメだと、でプロの方を目指したんだ。
まあ、それもまた一理ありますよね。素晴らしい成績残されたわけだから、はい、どうでしょうか、今の選手でこの選手だったらプロゴルファー向いてるんじゃないかっていうような。どうだろうね、やっぱり大谷、あ、今度は三刀流で三刀流もいいんじゃない。やっぱりあのそういったボールに対するアジャストできる能力というのはもう素晴らしいものがあるから、あのいろんな動いてくるボールに対してもね、あれだけのことができるというのは、はい、規格外のゴルファーになれるんじゃないですかね。実際にそうなんです、そのどうでしょうね、野球で生きるそのゴルフでの技術っていうのはどんなところになりますか。なんか私はあのゴルフ全くやらないのでちょっと、うん、想像できないんですけど、技術というのはね、はい、やっぱり体力ないといけないですね、まず、うん、だから野球でもゴルフでもやはり下が下半身がしっかりしてないとどちらにしても難しいでしょうね、うん、あんまりこう動く頭が動いたり、バッティングでもそうじゃないですか、ゴルファーにしてもそうでしょ、はい、状態があんまりぶれるような選手というのはあんまり結果が良くないと思う、うんうん、そこの中でうまくこう自分の体を回転して捉えられるというのがあれですよね、うん、テニスにしてもそうじゃないですかね、はい、動いてくるボールに対して頭こう動いちゃうと打点が狂うじゃないですか、うん、まあ、一緒ですよ、そのために足腰しっかりしてないと、うんうんね、はい、と言いますと現在の活動はどういったことを、うん、一応週に1回ですけどね、レッスン上で仕事と言いますか、はい、あのしてますけど、はい、うん、どうでしょうか、そういった日々ゴルフを愛する人たちと触れ合って、うん、はい、どんなことを大切にレッスンされてますか。まあ、あのエンジョイしたいなと、はい、もう今はその勝負の世界でもないですし、あのエンジョイしたいな、そのための技術を磨こうと、同じエンジョイするんでも、うん、ただ怯えたわははではなくってね、やはりこうね、そこに運んでいくような技術を身につけるようなエンジョイの仕方っていうか、それが結果的にはね、喜びにつながるじゃないですか、うん、そういった意味ではそういうことを聞く方によってはね、耳が痛いようなこともたまにはありますけど、うん、まあ、それが良かればの話、良ければの話でね、本人がね、うん、そういうことですね、はい、じゃあ長い間、まあ、野球に携わり、うん、そしてね、まあ、本当にもう頂点も極められた箕田さん、はい、まあ、今はどうですかね、そういうゴルフとともに。そうですね、うん、だからゴルフも基本的には自分でプレーするのが一番好きなんです、はい、指導よりもね、うん、だからその常にこう体を動かしてエンジョイしたい、うん、そういった意味ではゴルフは今一番いいです。野球もできないですから体力的にね、走っちゃうと転んじゃうから、うん、そういうので、うん、そういった意味ではゴルフというのは80、うん、90になってもできますからね、生涯スポーツで。そうですね、うん、エンジョイしてます、はいはい、で本当に今日は長時間、いやいや、貴重なお話をありがとうございました。いやいや、本当にいつまでも、ね、ダンディーで、はい、素敵な箕田さんにお会いして本当にありがとう、いやいや、お上手です、ね、とんでもございません本当にありがとうございました。ありがとうございました。最後に皆さんにプレゼントのお知らせです。今箕田さんが着ていらっしゃいます、うん、こちらの T シャツにサインをお入れしてプレゼントいたします。詳しくは概要欄をご覧ください。またチャンネル登録、そしてグッドボタンの方もお願いいたします。